心境を表した曲となります。では、お聴きください。
とり系の曲を選んでるんですけれど、明日はなんかもっとこうリズムとかジャンジャが入って、賑やかな感じがまた見られるかと思いますので、もしよかったら明日11時高島屋さん